株みたいなやつが増えてる。普通にもうチリンチリンなやつで一番。先行。あ、そう。あれが一番見やすいです。チリンチリンってイメージやったから。線香が一人みたいなことでしょ。あ、そう。うわ、いいわ。いいね。戦ってよ。あ、洗いくよ。本当にいいんだね。火事ってやっぱ怖いね、結構。まあ確かに。これタープとかさ、大丈夫なのかな、火で。何これタープ。穴とか。あったりするのかな。ありそうだけど。なんか
すごいと言ってたよね。強いあ、そうなの。それもすごいよ。アウトドアすごいよな。すごいよ。高いじゃん、基本的に。しかもなんか日本のキャンプ用品とかって高いらしい。レベルがね。ちゃんとしてるからね、やっぱ海外の人って。文房具とか、日本人ってそういうの上手じゃん。それこそさ、俺ボルダリングやるんだけど、ボルダリング用品、やっぱヨーロッパとかで買うと半額ぐらいで買う。日本があ、違う違う、ヨーロッパが。ヨーロッパがどこのポイントの話してるか。めちゃくちゃやっぱ海外安いなみたいな。日本はちゃんとしてるから。あとは取ってんだけど、それもかっこいいやろ。炭になってるから燃えんでずっと。今持ってきたのランプ。別にそれいつでもできるから。なんだ、テントの中でもこれ使って。ミスピとかの吸い方。ミスピの CM の動画。ちょっとめっちゃ飛んでくるんだけど、めっちゃ飛んでくんだけど。風向きがあるよ。何もなってない。いやでもこの辺来るから。強っこっち来たし。この辺座る？あったかいと思う。そうっすね。逆にこっちはやっぱ暖取ってきて。こっちもやばいけど。目が。風向きが結構変わんない。食堂ね。あれおもろいね。俺見てないんだよな。ダイアンのやつめっちゃおもろい。俺ダイアン好き。俺ダイアン好き。かっこつけてないんだよね。ダイアン好き。ダイアン結構上のが長いな。モテようとしてないとかあれめっちゃおもろい。ちょっと待て。なんかこの大学の男って変なやつ多いよな。ちょっと待って。なんかモテいや、おい、くすぐってるからな。いや、いいな。津田がユウスケになってるやん。西澤の。西澤か。西澤が言う。花がないとかがっつりコメント書いて面白い。色気とかないもんね。チンナコ。いや、風向きがそっち行ったらアウトやな。起こさなあかんな、そう思ったら。まあ、最悪燃えたら突っ込めや水に。何が燃えてるの？水気含んだ。ああ、蒸発してんの。そうか。動きがダイナミック。見えるだけだよね。動きのヘビ焼きいる？いや、今そんな腹減ってる。俺も。野球だ。だってそれ前から入れてんどう？この辺から。あ、こっちから。こっちだったらね、こっちは。入れたらいいね、いいね。
いいね。さっきこういう時めちゃくちゃするから。あ、さっきのノリでよくない？さっきのノリでいいって。こうそうそれのもうちょい。縦側こっちうん、じゃあそれでも。こういうことどっちの人さ、水に行けなかったんですよ。あ、いいか。いやいっぱいあるし。何時か、今時間の感覚ちょっとバズってるけど、今5時。マジ？今5時。マジ？あ、安いのそういう時はあれで入るの何出たし。そもそも聞いてないです。こっちでもうちょいいいですか？何っていうかさ、とか大変なことない。何が荒井君の方ってこと？いや、いかんの全然。うん、それは大丈夫。洗いがバテたとかマジ見たことないな。でも、だって昨日、金曜日、こんな休憩なくて、運転が結構きついからね。これってダメじゃん、あれぐらいや。左見てるが、脇腹が痛いぐらい。その気合い見た。あれはエグかった。あ、今死んでたもんね。やばいよな、あれ。プロかなんかやってる。あ、相手？あ、そうそう。なんか、日本キックボクシングやんで、ちっちゃい団体でそれやってる。そう。プロとかのかな。やっぱりバクだな。優勝賞金20万で。マジ？そうなの？まあ、でかいスポンサーがついてる採用率がついてるから200万であるけど、それでも200万円安いよ。安いな。優勝でってしょ。それ出演料が別でですね。あとまあでもただ有名選手になればほら、キックダンスとかさ、上のコートとかでスポンサー料がつくの。でも一緒に上5人とか10人とかそれバラエティたまに出てるようなやつらぐらいはね。あんなん出てるのほんとひどいよ。珍しいかけるぐらい。ね。好きなの？いや、俺好きじゃん。あ、俺は嫌いよ。なんか知ってる感じが。天心めっちゃ謙虚だから。そう、謙虚。バラエティで見るとめっちゃ謙虚。でも、堀口好きかな、有名あ、いいね。堀口マジいいね。堀口マジ堀口の人多分見に行けんだよ。マジ？あ、だってそこの事務所の社長がよく遊んでよく遊びに行ってるところの一人だもん。行きたい。いや、今は確実に見る。家族ですよ、もう。見る。コロナで人数制限してる。だから本当の仕事の関係者とかしか入れない。マスコミとか。って言ってた。堀口の試合見て、スカスカだったもんね。桜会ボコボコにしてほしい。強いからね。桜会強いよ。堀口だ。堀口が負けたの？一回負けたらショックやったのに。何負けたっけ？なんかちょっと勢いでやらないと。キャベツそれおかしいんちゃう？何が？お前ちゃう？確かに。と思ったけどさ、なんか。まあいいや。めちゃくちゃわ。やろうよ。那須川君、やろうよ。やろうよ。どうぞ立ち技世界トーナメント自分も僕も出ますんで。お願いします。那須川君、那須川君、やろうよ。こんな感じでいいよね。俺あれ会議でやったわ。調子乗っちゃってごめんね。あ、負けた時ね。あれの元気さもいいよね。あれはいい。いやもう堀口はマジ好き俺。その年だからまたいいよ。いや最高。あ、そうなんだ。堀口マジキラ好き。ービーってとこだった。
ああね、やってて、五反田とかだっけ？寝てる横でそのなんか火の粉起こすのやめとけちょっいや落ちんかなと思ってこれ。といやいややめとけって島川君そんなやろうよ怖えそうぞ立ち技世界立ち技最強トーナメント自分も出ますんで僕も出ますんでお願いしますそんな感じずっとやってたよ俺会社でかっこいいやつ多かったよ会社かっこいいですね多いよその点さ、堀口とか全員好きやろ全員好きや俺が夜さ帰ってくるとさ、なんかその週とかにさ、なんかライジンとかいろいろあるとさ、流して俺ここに今いるよねとかさ、はいはいまあそれ見てるからね、リング横でプラスここでこうでこうだからこうなんでちょっと待ってその話落ちある解説をずっとしてくれるんだけど、それをママとつまんなさそうに聞いてるっていう。落ちあるかなんか落ちなかった今。いやあったけど弱い先に言ってくれたらそういう話かっておうん前でもうこりよってお前俺の手にもうもろに入ってたよそう目の前に来たからなさっきそれ。俺だけどこんぐらいよこんぐらい。あいいねかぶるからちょっとねちょっとだけ上げるみたいな。空天に刺す炎。いいね。青っぽい色も見えるからいいな。切ってもよかったよまさかがなんか今の景気良くないみたいだし音楽一緒にやってもいいよいいっすよ表現しないではマサとかかっこいいなダウン取られたからなヒットすごいまあ言わずもがないけどヒットがなんか飛び膝でよなんかあれやばかったね4秒 KO でみたいなあれも天才だからないやあの日は仕事いいなこれで終わりかって一瞬思いながら見てたのちっちゃい時。すごい時の楽しみ方全然分かってない仕事みたいないやだからさ3ラウンド10ラウンド3ラウンドいやさなんてやらんでもさうわ10秒で終わった観客としては面白くないけどあれって思ったのでもなんだテレビで見てる分には楽しいけどね。あんだけやったらやっぱやばいんじゃん伝説の試合見たみたいになるんじゃんまあ確かにしかもヒットだしね。レベルやったらその時リンガーの顔言うねラウンドワンみたいなめっちゃ好きやけど次そういう仕事目指せばいいじゃん。紹介するんですよ。笑いながらやるからイカレっぷりはいいよあれいいなあと入場の時でさ「エンドラー」みたいな「マッチコーナー」みたいなねあれめっちゃいいフォーチャバーダンシャーマスカラ来たしーの止まらないはーですあれかっけえあれがね矢沢がまたしみってかっけえ全然好きだな俺も全然ないけどああれがかっけえなんだろうなんであんなカリスマ性持ってるみたいになってるの全然カリスマ感じないんだよ。誰が人生がすごいらしいなんかまあ知らないから勝手に言ってるだけだけどさ。友達の肩代わりして借金何億だっけど全部返し切ってそういうルールでもさその点で言うたらさただのアホじゃないのっていう話もあるじゃん。まあ情に熱いそういうところに惹かれるの生き方じゃないけど長渕的な感じじゃないのあの曲しか知らんけどね手くれでしか知らんけど俺もそれしか知らない。一本グランプリとか無理だ一本グランプリを開催いたしますグランプリとかが好きやねん俺あれも好きよ何それあそれ何言ってフランかなんかあヒュランか実際その曲流れるっていうのなんで流れめっちゃ熱いんだけど
そういうパターンの立ち上がるの面白いけどね。そうなんだ。だってあれじゃん、寝技あんま好きじゃないよ。寝技派手じゃないよね。総合の方がでもやっぱ基本やっぱ全張りでなんか良さそうな人多いから。なんだろう、ムエタイのルール好き。わからないだったらやってくよね。まあムエタイのやつはさ、何段メータルぐらい。小さい声から言ってるから。それだけの理由だ。あ、でも本当そうよ。だってあいつら違うじゃん。天心とかってさ、30銭とかじゃん。確かに。上で200銭とかだから。マジ？ 1ヶ月1回とかで。逆によく体壊れんだ。丈夫だよ。子供の頃からクイズモードやってる。俺らがゲームとかしてる時に君もやるんじゃないって。首？マジでそんな感じらしい。このでかいっていうか、もうちょっと中央に持ってくれ。中国にいたい？荒井くんの足の方に行ってるやつがこっち側に向けた方がいいかな。こっちの方に行きたいよな。これ上げるでいったんじゃん。俺あれちょっと動かしてくるわ。お前その時めっちゃ気をつけろよマジで。ガバッとかやめろよ。お前そこ立てんなってもうそこ立てんの。横でいい？いやだからそれもあかんって、それもあかんって。一回抜いてこっちにやる。いいよ、それ俺の手に乗っけたらここでいいってこゆっくりこう落としてくるよ。あ、いやこの上にと？あ、こういうこと？あ、いいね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 。今分かってんだよ。こっち方面に持ってくれるんだよ。この木がまた荒井くんの方行ってんの？細いやつをちょっとこのおすげえお前の持ち方。それがこうなると今日でするとダメなんだよね。ごめんごめんごめん。悪いっていう。あ、いいねいいね。だいぶいい感じになった。あ、いいね。マジでここのまま寝ちゃったら火こっちの方まで来ちゃう。さっき石よりも向こう？星あんま出てないね。雲あんまないよね。これ石で蓋するとこの改めて離れてるやつ。暑いかな？暑いかも。これめっちゃいいな本当に。いやいいっしょ。時間忘れられる。なんでだろうねこれ。動きがもうすごいもんね、よく見たらずっと。これまたいいな。いいな。何が？火が。思惑通り。俺は感動させるよ。これまだ5時っていうの結構やばいな。確かにもう朝の5時って言われても起きたのもさ、車の中で11時に起きたよ。遅っって思ったけど、全然だったな。ちょっと寝れなかったな。マジで。俺もちゃんと寝てたか分からん。まだずっと起きてた気がするけど、11時って聞いてマジで。俺は寝てたで。寝てたもんね。俺だってドア何回か降りたの分かった。なんか多分膝枕しながら寝てたから。そっか。ちゃんやってよ。あ、食う。いや、日曜のやつ。大丈夫かね。そうだよ。日曜の話する。じゃあ資料がいいんだけど、なんなら資料俺新井君にあげてんの。写真プレゼンしてくれよ。ブルーノ・マース。でもあそこやっぱかっこいいね、ノリとか。聞こえるか聞こえるかぐらいでちょっといいよ。いいよね、こんなもんが実際。めっちゃいいな、本当に。木まだまだめっちゃあるからね。なんか木そのもの持ってきてるもんな。多分大きいやつ返すかはめるやつだけどな。もう今の間が燃やしとく。大きいの持ってくれ。大きいのと。あるか。この辺とかもさ、いやでも5時ってまだ全然まだ燃やしてでも結構あるよ。
燃える気せんであれ正直。立てて1個持ってこい。どうやって持ってくの？めっちゃでかいやつ。めっちゃでかいやつ。いやもう椅子どかしたんか。こっちまで切ってんの。でかいのこう。ほんまぶっ飛ばすね。でかいの使おう。じゃあ横にすればいいんだよ、こっち向きに。こっちに。そしたら結構そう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 。したらいいやん、なんかね。そうしようか。あ、やべえ、どうしちゃった。まあいいよ。分かった。めっちゃ重い。全然つけた方がいいよ。めっちゃでかいんじゃないの？持ちづらいからな。上かな？いや、上やな。こういう感じでそうそう。それで結局あれがもう出てきたから。上にあげよう。いけるか。ここに。待って、一番危ないとこ買ってるって。ここに置けばいい。置いていい。お前はちょっと。どこ。お前ちょっと待って。ここでいい。もうちょい大きいんだ。奥って言ってこっちってやつ分からんこと。まあいいんだ。いや、もうちょい奥やん。めっちゃ火の粉飛んでるし。ごめん、だって大丈夫か。大丈夫。唇についた。ここや。な。いいやろこれ。これ無敵やな、燃え出したら。まだ持ってくん？いや、このさ、こっちの方危ないで。そうなやつはもう最初から。こういうのちょっと移動しようよ。あれも木の。あれはでも多分燃える。待って。同じ角度でいいんじゃかな。まあ、横に火を広げるって感じだよね。いや、これは正解だな、本当に。あったけえよ。いいやろ。でもうだって。じゃあ横にする？これ、この向きやめる？これ、この2本。いや、いいんじゃない？これはこれでいいか。燃えたらだんだん奥に持ってくみたいな。めっちゃ近くないこれ。いける？あら、ちょっと気をつけないといい。あ、それそんないびつな。あー、それ怖いな。
こに鍋もすごいな。ランプガチカチくんやん、ガチカチくん。すごいな、これずっと撮ってんやん、これ。こんな長時間撮れる？変な異常なスペックをやっぱあるやん。これなんだかんだでマジですごいな。洗いがちょっとちょいちょい火の粉で起きるっていうね。火の粉？あ、ちょ。天気の模様だけすごい。これお菓子とかって何買ったか覚えてる？なんかあったかな？あ、お菓子。あ、お菓子あるよ。やったどこにあるのかな？あれと。他には何もない。あれ？あ、もう。どこをあれしたい？ランタンかなんか置いときたいな。なんかないんかな。いや、あるよ。あ、これでいいかしら。それだけね、リアルに。ランタン。なんか、なんていうの？あれか。一応分かるっちゃ分かるけどさ、もう液盛りする可能性あるからあれ。ああ、分かんないね。あ、そういうものなのよ。あ、そうなんだ。だからリスクがあるな。なるほど。まあいいや。まあ火あるし。なかなか息やなこれも。これ全然あったかいんで。特別な水